私はカホ。私は自分の両親が大嫌いだ。特に嫌いなのが世間体ばかり気にするところ。私のことを可愛がる様子を見せることで世間の人の関心を買う。両親はそれが一番大事という感じだった。だから私は家の中では厳しくされた。礼儀作法や言葉遣いなど細かいことまで口うるさく言われたのだ。言うまでもなく私は反発した。でも私の言うことなんて聞いてくれない。とにかく自分たちがいい人に見られればそれでいい。そのためにおとなしくて良い子を演じろ。幼い私はそういうことなのだと思って自分を納得させるしかなかった。いつまで我慢しなければならないのか、ずっと不満を抱えたまま生きるのか。こんな家、早く出て行きたい。幼いながらそんな思いに支配されていた。けれど思いのほか早くに転機が訪れる。それは私が小学生の時だった。妹の千里が生まれたのだ。しかも千里は私よりもずっと可愛い。両親の興味が私から千里に移るのは時間の問題だった。やがて両親の愛情と興味は完全に千里へ向く。おかげで私は両親と距離を置くことができた。これで自由になれる。私はそう思っていた。でも私への執着がなくなったわけではなかったのだ。それに気づいたのは私が高校3年生の時、私が両親に就職したいと言った時のことだ。もちろん私は小さい頃から家を出ることばかり考えていた。高校卒業は家を出るチャンスになる。この機会を私はずっと待ち望んでいた。それなのに父は私が思いもよらないことを言い出したのだ。ダメだ。お前は大学へ行くんだ。強い語気の父に驚いた。最近の両親の興味は千里に注がれている。だから簡単に承知すると思っていたのだ。もしかすると父は私の将来に期待しているのかもしれない。どうして大学に？淡い期待を抱きながら父に尋ねた。するとこれ以上ないくらいに父は私の期待を打ち砕いてくれたのだ。いいところに嫁に行くには、それなりの学歴がないとダメだからな。そういうことか。やっと両親が世間体を気にしていた理由が分かった。私の縁談を利用して自分たちが楽をしようと考えていたのだ。私は就職したいの。だったら引っ越し費用は自分で出すのか？そう言われて私は言葉に詰まった。世間体を気にする両親だからお小遣いだってちゃんとくれていた。でも引っ越しができるほどのお金はない。しかも私が通う高校はバイト禁止。私が引っ越し費用を自分で出す方法はないに等しい。それが分かっていたから父はそう言ったのだ。私が何も言い返せずにいると父は笑いながら、お前を育てるために随分と金がかかってるんだ。その分も返してもらおうか。それは。嫌なら大学へ行くんだな。結局私は何も言い返せなかった。けれど考え方を変えればただで大学へ行かせてくれるということだ。結婚や縁談はいくら親の意向だとしても私の意思を無視して勝手に進められないはず。だとすれば素直に大学へ進学して卒業後に逃げればいいのではないか。そう考えた私は父の言う通りにすることにした。その後私は地元の大学へ進学。でも私の進学は学歴のためだから一人暮らしはさせてもらえない。それに私が大学で勉強することなど父は一切考えていなかったのだ。授業料は払ってやる。その代わりにバイトをして生活費を入れるんだ。大学に進学した直後の私に父はこんなことを言ってきた。いくら入れればいいの？そうだな。月5万でいい。せっかく大学に入ったのだから勉強がしたい。だけどそんな私の話に父が耳を傾けてくれるはずがない。仕方なく大学の講義の合間に私はバイトに励んだ。
生活費として要求されている額は決して安くない。レポートやテスト勉強もあるから、バイトができるのは1日に数時間だけだ。頑張ってギリギリなんとかなる金額。でも、与えられたチャンスを無駄にしたくない。私は寝る間を惜しんで勉強とバイトに明け暮れた。その結果、私は無事に大学を卒業。さらに、不動産会社への就職が決まったのだ。これでやっと家から出られる。そう思ったのだが、私の考えは甘かった。私が就職の報告を父にすると、父は私に、就職するのはいいが、一人暮らしはダメだ。どうして？一人暮らしをさせて、お前に悪い虫でもついたらどうするんだ。は？とにかく、嫁に行くまでは家にいるんだ。そんな。それとも今すぐに大学の授業料を返せるのか？それなら一人暮らしを認めてやってもいいぞ。無理よ。バイト代は家に入れたから。だったら一人暮らしは諦めるんだな。父は大きな声で笑っていた。父の中では全て計算されていたらしい。こうなることを予見して、父は家に生活費を入れさせていたのだ。結局は父の思い通りの人生。私は抗うことができないのか。悩みを抱えたまま私は働き始めた。けれど、そこで問題が起きる。私が働き始めてすぐに父が仕事を辞めたのだ。父が離職したのは腰の痛み。もちろんそれは表向きの理由だ。父が働きたくないというのが本当のところ。私の収入に頼ろうというのが見え見えだった。とはいえ、家族だから見捨てることができない。一度は他人になりたくて、家族と縁を切る方法を調べたくらいだ。だけど、家族と縁を切る方法なんてない。どこまで行っても親は親。そこから逃れることはできないのだ。それでも私は家から逃げることを諦めなかった。いつかは一人暮らしができる日が来ると思い、貯金に励んでいたのだ。でも、そんな私の計画に父が気づかないはずがない。私が就職して数年が経った頃のこと。私が仕事を終えて帰宅すると、テーブルの上にケーキが用意されていたのだ。これ、どうしたの？私が千里に尋ねると、千里はニコニコしながらこう答えた。大学に受かったの。ほんと？おめでとう。ありがとう。千里が手を叩いて喜ぶ。私も嬉しかった。でも次の瞬間、父が言い放った一言が私の顔を曇らせたのだ。そういうわけだから、授業料を払ってやってくれ。は？私が払うの？当然だ。俺は怪我で仕事ができないからな。なんて言い草だ。誰がどう見ても健康そのものじゃないか。だけど、ここで父の機嫌を損ねても意味がない。それに、父に収入がないのは確かだ。だから、私が千里の学費を出さなければ、千里は大学へ行けない。それが分かっているから、父は堂々としているのだ。それに、これで私の一人暮らしは一歩遠のく。父からすれば、千里の学歴も手に入るし、私の一人暮らしも阻止できて、一挙両得なのだ。千里はいい子だ。千里がいたから、幼い私は両親と距離を置くことができた。千里に自覚はないと思うけど、その恩がある。それで私は千里の学費を払うことにしたのだった。また一人暮らしが遠のいたな。その日は父に対する愚痴をこぼしながら、私は一人で遅くまで飲んでしまった。その後千里は無事に大学へ進学。私は千里の学費のためにもより仕事に励んだ。とはいえ、そんな生活を続けていれば自然と疲れも溜まってくる。ある日、疲れでぼんやりしていたせいか、私は財布を玄関に忘れたままで家を出ていた。気づかないまま駅へ到着。電車に乗るために IC カードを出そうとして、そこでようやく財布がないことに気づいた。やばい、財布。すぐに玄関に置き忘れたことに気づいた。急いで家にいるはずの母に電話をすると、
財布だったら千里が届けに行ったわよ。え、千里が？大学に行く用事があるからついでにって。私は家に向かって駆け出した。すると、駅から数分の場所にあるコンビニの前で千里と会ったのである。千里はコンビニで何かを買ったらしく、手にはレジ袋を下げていた。千里、私の財布は？ここにあるよ。私の財布を渡してくれる千里。私はすぐに中身を確認した。疑り深いな。財布には会社のカードが入ってるのよ。なくしたら会社に迷惑がかかるわ。財布の中には法人カードも IC カードも入っている。お金も使われた様子がなく、私はほっとした。ありがとう、千里。私は千里にお礼を言ってすぐに駅へ引き返す。千里のおかげもあって、私は何とか遅刻せずに済んだのだった。これからはもっと注意しないと。その夜私は千里にお礼のケーキを買って帰った。千里は喜んでくれたし、私も感謝している。だけどこの時の私は大きな勘違いをしていた。それからしばらくしたある日のこと、仕事中の私のところに経理のユウさんがやってきた。ちょっといい？カホ。彼女はとても頼りになる先輩だ。節約しながら生活している私にいらない洋服やコスメを分けてくれることもある。とにかく私が講師にわたっていろいろとお世話になっている人だった。だから私的な話をされると思ったのだ。けれど私の想像とは少し違ったようで、ユウさんは人の目がない場所へ私を連れて行った。どうしたんですか、ユウさん。ちょっと聞きたいんだけど、会社カードを私的に使った覚えはない？会社のカードとは、いわゆる法人カードのこと。経費の一括管理などができるように、会社が契約して作ったカードだ。当然、営業の私も社員用のカードを持っている。とはいえ、引き落としは法人口座だ。だから私的なことに使えばすぐにバレる。営業中しか使ってないと思いますけど。私は不安になった。身に覚えはないけれど、勝手に使われた可能性が絶対にないとは言えない。私が考えていると、ユウさんが、実はカホのカードがコンビニで使われていたの。水を買ったみたいだけど、覚えはない？コンビニ、水？私はいろいろと考えを巡らせた。そして財布を忘れた時のことを思い出したのだ。あの日、ほんの少しの間だけだったけど、私の財布は千里の手にあった。普段から社内でも財布を手放すことはない。だから、私以外の人がカードを使ったとすれば、あの時の千里しか考えられない。利用日とかわかりますか？千里を疑いたくはなかった。それで、千里じゃないと証明したくて、私はユウさんにそう尋ねたのだ。使われたのがあの日じゃなかったら、千里は犯人じゃない。きっと私がぼんやりして間違って会社のカードを使ったのだ。そう思いたかった。でも現実は残酷だった。カードが使われたのは私が財布を忘れたあの日だったのだ。思い当たることがある？ユウさんに言われて、私はとっさに、IC カードと間違えたんだと思います。え？出社前に水を買うことがあるので。そう。本当に申し訳ありません。私はその場で支払われていた額を払った。しどろもどろで言い訳をしたけれど、ユウさんは、私も間違えたことがあるから気にしないで。と、そんな風に慰めてくれたのだ。もしかすると、同じことがまた起きるかもしれない。不安に駆られた私は、その場でユウさんにあることをお願いした。カホの手間がかかるけど、本当にいいの？はい、同じことを繰り返したくないので。わかった。じゃあ私がやっておくね。ありがとうございます。こうしてなんとか大ごとにならずに済んだのだ。でも二度目はないと思う。次に同じようなことになれば、きっと大問題になるに違いない。そう思ったからこそ先手を打ったのだ。何にしても、これは大きな転機になった。私は今まで千里はいい子だと思っていた。だけど千里は父に可愛がられて育った子だ。それに
千里は父に反発したことがない。もし何もかも分かっているのだとすれば、千里はあえていい子を演じているのかもしれない。しかも、家の外だけではなく、私の前でも。その瞬間、私は千里の笑顔が妙に怖くなった。両親は自分のために私を利用しようとしている。だから、両親、特に父を警戒していた。けど、これからは千里も警戒しなければならない。どうしよう。両親や千里と一緒に暮らすことが怖くなる。今までも出て行きたいと思っていた。でも、それ以上に強く思うようになったのだ。悩みに悩んだ末、私は彼氏の匠に相談した。じゃあ、俺と結婚する？匠はあっさりと言った。言葉に詰まる私。すると匠はにっこりとして、俺と結婚したら家を出られるじゃないか。俺は公務員だし、反対されないと思うよ。確かに。匠とは大学の同期だ。付き合い始めてから5年以上になるし、そろそろ、とも思っていた。だけど、私にはあの家族がいる。簡単には結婚すると言えない。でも、匠には家族に問題があると話をしている。相談にも乗ってもらったし、いろいろとアドバイスもしてもらった。そんなことがあっても、こうして匠は結婚したいと言ってくれるのだ。よろしくお願いします。こうして私は結婚することになったのだ。ただ、幸せいっぱいというわけにはいかない。問題が山積しているからだ。特に大きな問題が父だ。父が結婚に同意してくれるとは限らない。じっくりと説得しないと。私は時間をかけて父を説得することにした。けれど、父に結婚の話を切り出せないまま、時間だけが過ぎていった。そうこうするうちに半年ほどが経ったのだ。そろそろ言わないと。私が考えていた時だった。ふとした拍子に父と言い争いになったのだ。いい加減にしろ。見合いをしろと何度も言ったじゃないか。無理よ。付き合ってる人がいるの。なんだって？どこのドイツだ？公務員よ。いい人なの。私の言葉に父が黙る。少し考えているようだ。そこで私は父にこう言ってやった。持参金もたくさん出してくれるわ。それなら満足でしょ？迷っている様子。これならいける。私は押し切ることにした。持参金はいくら出せばいいの？100、いや、300万だ。さすがに厳しいと思った。けれど、匠にその話をすると、匠は出すと言ったのだ。そして、私は匠にお金を出してもらうことで、家から出られることになった。一度話が決まると、あとはスムーズに進む。すぐに引っ越しの準備を始めた。そして、とある日曜日に業者に来てもらい、引っ越しをすることになったのだ。引っ越し作業の最中、千里が私に声をかけてくる。授業料を出す約束だけは守ってよね。それはいいけど、一つ聞いてもいい？私のカード、勝手に使ったことがあるよね。なんだ、バレたんだ。悪びれる様子もない千里。あれから何度も本当のことを聞こうとしたが、聞くチャンスがなかった。私は勇気を出して聞いたのだけれど、千里にとっては何でもないことだったらしい。人のカードを使うのは犯罪よ。わかってるの？家族なんだから別にいいじゃない。罪悪感のかけらもない返事だ。私はムッとした。授業料は引き落としされる口座に入れておくわ。だけど、それが手切れ金だから。は？この家を出たら他人ってことよ。勝手にすれば？千里は鼻で笑いながらどこかへ行った。その後、引っ越しが終わったのは夕方だった。リビングへ行くと、父が待っていて。金は？最後までお金なのね。ここにあるわ。いいところに嫁がせて儲けるのが、お前が生まれた時からの俺の夢だからな。まあ、これで十分でしょ。今までも随分とお金を家に入れたから。ああ、
あとは千里の結婚相手次第だな。にやりとする父。この先もお金をせびりに来るかもしれない。そう思うと腹が立つ。でも、その時は追い払えばいいことだ。それから家族で最後の食事をした。ただ、千里の姿はなかった。母の話だと遊びに行っているらしい。顔を合わせなくて済むなら都合がいい。食事を終えた私は荷物を持って家を出ることにした。ただ、玄関を出たところで千里と鉢合わせる。あれ、まだいたんだ、お姉ちゃん。ああ、そうそう、これ返すわ。無言で千里が差し出したものに目を落とす。すると、それは会社のカードだった。私は慌てて財布の中を見る。今頃慌てるの？部屋に行った時に抜いたのに、間抜けね。くっ。私は唇を噛みしめた。この様子からすると、絶対に勝手に使っている。そう思った時だった。千里は自らこう言ったのだ。あんたのカードで100人分かな？飲み代払ったからよろしくね。その後、千里は聞いてもいないことを私にベラベラと話し始めたのだ。同窓会をしたとか、飲み放題に行ったとか、そんなことを次から次へと口にする。しかも、カードの限度額を考えて、4500円の飲み放題にしたことまで話したのだ。さすがに腹が立った。だから私はこう言ってやったのだ。どちら様ですか？何？家を出たら他人って本気だったの？それより授業料のことだけど。しつこく私に絡んでくる千里。授業料が引き落とされる口座の通帳はお父さんに渡してあるから。私は言い放って足早にその場を離れた。その後匠と合流して匠との新婚生活を始めたのだ。と言っても何かが変わるわけではない。結婚後も仕事は続けるし、変わったことといえば私の名字と家くらいだ。だけどそれが一番大きかった。今まで感じたことがない解放感に満たされている。願わくはこの幸せが長く続いてほしい。そう思いながら匠との生活を楽しんでいた。そうして半年ほどが経った頃のこと。私が仕事をしていると会社に千里が現れたのだ。いるんでしょ？出てきなさい。会社の受付で騒ぐ千里。話を聞いて私はすぐに受付に駆けつけた。千里。いた。どういうつもりよ、この嘘つき。私の顔を見るなり、そう叫んだ千里。手にしていた通帳を私に見せて怒鳴り始める。授業料が引き落とせないって連絡が来て、私恥をかいたんだからね。何言ってるのよ。ちゃんと入れておいたわよ。はあ？現に引き落とせていないじゃない。あなた、本当に大学生なの？ちゃんと通帳を見なさいよ。当たり前よ。国立大の4年。就職先もちゃんと決まってるわよ。怒鳴る千里。私はため息混じりに話した。私は今年の授業料の50数万円を入れました。ここに入金の記録があるでしょ。だから、それがカードの引き落としで消えたの。あんたが勝手に引き落としたんでしょ。引き落としたのはあなたでしょ。私はカードなんか1枚も持ってないわ。だからあなたが。私はあなたから飲み代を払ったって、そんな風に聞いたけど。飲み代？カードで100人分の飲み代を払ったでしょ。覚えてないの？私が尋ねると、千里の顔が急に青ざめた。そして千里はしどろもどろになりながら言い訳を始めたのだ。あれはあんたの会社のカードで、私が使ったけど法人カードだから。やはり分かっていないようだった。だから私は丁寧に説明してあげたのだ。法人カードは法人口座から引き落としする。それは正しい知識だわ。だから私が使ったのは。でも一度私のカードを誰かが勝手に使った。だから引き落としを個人口座に変えてもらったの。個人口座？私が持っていたのは法人カードで間違いない。けれど引き落としは法人口座ではなく私の個人口座にしてもらっていたのだ。こうすると経費の申請などの手間はかかるがカードの私的な利用が可能になる。要するに
複数枚のカードを持つ必要がなくなるということ。また万が一誰かに使われたとしても会社に被害が出ることがないのだ。つまり千里が飲み代を払った時にはすでに個人口座からの引き落としになっていたのだ。だから飲み代の45万円が消えているの。あなたが使ったんだから知らないわよ。じゃあ大学の授業料は？頼まれた分は払ってあげたわ。あとはそっちで何とかしてよね。そう言うと千里はさらに騒ぎ始めたのだ。やがて警察が駆けつけ、千里は警察官に取り押さえられた。違うの、私じゃない。何が違うの？さっき認めたじゃない。私のカードを使ったって。それは。ちゃんと言ったわよね。人のカードを勝手に使うのは犯罪って。だから。反省してね。結局千里は警察署に連れて行かれ、そこで事情を聞かれたそうだ。ただ私は被害届を出さなかった。そうする必要がないと思ったからだ。それというのも、千里が会社で騒ぐ様子を誰かが SNS にアップロードしていたからだ。言うまでもなくすぐに炎上。千里は大学を退学処分となったのだ。その後、世間体を気にする両親は千里と一緒に県外へ引っ越していった。どうやら地元を離れれば今回の一件を知らない人もいると考えたらしい。そこで千里の結婚相手を見つけて、その人からお金をせびるつもりだったようだ。でも両親も千里も性格が悪いから、そんなやり方がうまくいくはずがない。すぐに相手と揉めたとのこと。カホ、損害賠償請求をされた。助けてくれ。そんな風に父が連絡してきたのが、引っ越してから1ヶ月後のことだった。たった1ヶ月で問題を起こすのだから、この先も同じようなことを繰り返すに違いない。悪いけど、私と匠の家に来たら、この間の件の被害届を出すから、覚悟しておいてね。そう言ってやったら、ぷつりと連絡が来なくなった。けど、お金もないし仕事もないはずだから、さすがに不安になった。そこで、更新所の人に、こっそりと調べてもらったら、3人で仲良く物流倉庫で働いていると判明。そこは千里と揉めた相手の会社ということだから、払えないなら働いて返せとでも言われたのだろう。朝から晩まで暗い倉庫で働いていると聞いて、私は少し安心した。これなら損害賠償金も払えるし、自分たちの生活費も稼げていると思う。放っておいても自分たちだけで生活できるはずだから、私はそのまま働いてもらうことにしたのだ。一方の私は、匠と幸せな新婚生活を続けている。仕事は順調で、営業成績もうなぎ登りだ。家族がいなくなったことで、お金も貯まるばかり。こんなにいいことばかりだと、少し先が怖くなる。でも、今はやっと手に入れたこの幸せを、匠と2人で満喫したいと思っている。